8月12日、今日のおいらせお届けいたします。いやー、昨日からね、夜からちょっと強い雨がずっと降ってるので、さすがに渓流も濁ってますね。で、台風ね、昨日夜のうち来るかと思ったんですけれども、思ったよりなんか遅くてですね、本日12日の午後とかね、こっちに近づく予報ですね。で、これから風も強くなってくる予報です。で、奥入瀬渓流谷なのでね、こういう横からで結構水が流れてくるんですよね。こういうところがあるとね、土砂崩れとかの危険性もありますので、皆さん来る際はお気をつけください。できれば今日はあまり観光にはしない方がいいんじゃないかなと思います。またこうやってね、倒木、上からの木の枝とかもありますので、お気をつけください。ではまた。